日本中部地方富山県富山市新総川地図。新総川は富山県富山市の中心部にある町名である。富山駅の南方に北東の尖った四角形に近い町域を持つ。北は内彩和町及び桜町。東は城市大通りを挟み新桜町。南は松川を挟み、富山城市公園のある本丸。西は鈴鹿家通りを挟み安住町に隣接する。 鈴鹿通りには、富山地方鉄道富山機道線の路面電車が走り、県庁前停留場が、最寄りとなる。中央部を東西に、市役所前交差点から県庁前交差点への西行き、一方通行の道が通り、その南に1935年春工の富山県、庁舎。県庁舎の西側に、富山県警察本部、東側に、富山県民会館が位置する。 通りの北側は西側に県庁前公園、東側には NHK 富山放送局と富山県農協会館が位置する。1902年より神通川の稼働変更が行われ、1931年より富眼運河区策の発生度を利用して、現在の深層川となる一帯を含めた約32万5000坪が埋め立てられた。1935年に、 富山県庁舎本館が竣工。1936年に河川跡の埋め立て地に複数の町が成立。新総川はその一つとなる。1965年には新総川と新桜町及び表町との間で町域の変更があった。ありがとうございます。